はい、どうもこんにちは、裏切り巻き込みの藤井です。このチャンネルを最本日もスプラトゥーン2の動画を撮っていきたいと思います。載せちゃいましたね。はい、ポケットモンスターソードバージョンの、実況をしていきたいと思います。というわけで、なんだっけ、株鉱山、あ、違うわ、第二鉱山で株に会いに来てんだけど、はい、見てください、目の前に思わせぶりのホップ、そして、はい、いました、エール。あ、株エールだ。トレーニングにお付き合いありがとう。だが、働くトロッコの邪魔は許さないことです。あ、なるほど。邪魔なんてとんでもない。トロッコへのエールです。なんか、変な、押し付けがましいことしてんの。ポケモン勝負でボロボロにやられちゃったからエール団は消えるんです。あ、やっぱエール団は、その別に、この人って決まってるわけじゃないのか。とりあえず、今はこの人は、株の、あれか、応援できたわけだ。いけないからね。あ、すごい、しっかりしてんな。株さんかっこいいぞ。さすが炎のジムリーダー。おっちゃんじゃん。ダンテが推薦したホップに封じ。そうです。ホップに封じてないやだな。麦とホップみたいな。やだな。なんか、そういう意味ではちょっとホップって名前は損だね。ジムチャレンジャーと最高の勝負をするため、ギリギリまで鍛えているんだよ。なるほど。すごい眉毛してるな、お前。俺これ目、眉毛が目じゃない。紫色の目をしてない、これ。炎タイプのポケモンで戦う僕。僕っつってんの、未だに。大人だな、なんか。大人なのか、それともなんかこう、ニヒルなのか。水浴びがいる第二鉱山は修行にぴったりだ。ああ、なるほど。水を克服しようとしてんだ。とはいえ、夜も遅い。第二鉱山を抜けて、まっすぐ進めばエンジンシティ。ホテルに戻り、ゆっくり休んで、この食器整えます。なんかずるいな。なんで、俺らには特訓させてくれよ。トロッコも帰ろう。僕が送っていこうじゃないか。ここ。送っていこうじゃないか。自分のポケモンじゃないの。トロッコンが、の方が上なんかな。力関係が。もしかして。辛いジムリーダーだな。はい。兄貴が言っていたぞ。カブさんに勝てなくて諦めるジムチャレンジャー。なるほど。ここがじゃあ、ターニングポイントだ。これはね、勝ちに行きたいね。見てください。僕もう、見せてるから、俺は。カブにちょっとこう、牽制してるから。あ、僕の、別に、使ってるポケモンとかは別に、関係ないですけど、つって。ニョロも、ドンと、据えてるから。あ、こいつ水使うなって思われてる、俺今。オッケー。それはね、聞いてるはずよ、カブには。ホテルスボミーに泊まる。これ戻らせてくれんの勝手に。あ、じゃあ、出てきた、なんか。はい。トロッコだけど、お前ポケジョブって。何それ。ポケジョブ。知らない。聞きたい。何ポケジョブって。はい。教えてください。兄貴のノートにはこう書いてあったの。ああ、兄貴のノートで覚えたんだ。会社とかからのお願いをポケモンに手伝ってもらう。あ、いたね。なんか OL で。私はなんか、ポケモンの助手なんです、みたいな。ポケモンセンターにあるロトミで受付あげる。ロトムとロトミはどう違うの？よくわかんないんだけど。エンジンシティ、ホテルスボミに休むか。明日は炎のジムリーダーカブさんに挑戦だぞ。なるほどね。いやでもね、ちゃんと私、うー、ソッキーじゃないか。そうやって手プラプラさせながら歩くとキモいな、お前。ウソッキーか。でもウソッキーそんないらないな。ウソッキーあんま好きじゃないんだよね、俺なんか。嘘ついてる。ドガース。あれ？ガラルの姿ってまた別でいいの？これ。これなんだ今出てきたのは。あ、ズルックだ。ビヨーン、ビヨーンってやんな、お前。そんなことするから、その、ぷよぷよになっちゃうんだよ。だいぶ、裏腹系だな。とりあえず、じゃあ、やっとくか。彼は何タイプなんだろう。あれだよね、グッズ出てるよね。あれで、ポケモンセンターで、ズルックの。かわいいな、ちょっと。あ、意外と硬い。なになに？うわぁ、歯から。歯の間から出したな、砂かけを。お前ら、砂を蓄えてるタイプ多いな、口から出したりとか。下のやつをさってやればいいんだよ。あー、効かないな、全然効かない。ちょっとなんか、ゴホホも、そろそろなんか調子こけなかったね。ちょっと相手の方がなんかさ、なんつうの、こう、硬くなってくると、ゴホホも、一瞬なんか、うってなるようになってきたね。そう、マジカルリーフがあるからね、絶対当たるのよ。オッケー。ナイス。砂かけ封じれんのでかいね、そう考えると。嬉しいね。あー、でもあんまり入らないな。まあ、言うて結構みんなレベル高いから、とりあえずこのまま行きましょう。すごいな。ほうほう。夜のずくだっけ。夜のずくもいるし。スーパーボール。おい、スーパーボールゲットしちゃった。これは嬉しいね。ドガースもね、いるかさ、いらないんだよな、そんなに。行っちゃうか、ちょっととりあえず。とりあえずガンガンす。おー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 。点数稼ぎしてるぞ、ちょっと怖えな、あれ。捕まったら最後だ。抵抗の羽。はい。ちょっとこれ、自転車乗ろう。ずーっとね、左下にね、ちょっとこう、外国の方のね、名前が出てくるの。多分近くに住んでる人がこの人なんだろうな。よっ。そういえば、スボミーインの中入ってないもんね。あ、なんだっけ。ゴス。ゴスちゃん。ゴスっ子ちゃん。
これ右下のうららは何なの？藤選手、はい、藤でございます。頑張っとうね。あれ出てるよ。そうだ、あんたちょいと、いやいや、あれすぐ直したな。神戸あたりの鉛だな。私がジムチャレンジで勝てるか試しておきたいし。いや、いいよ、任せろよ。おやる気やな。なんだよもう、おい、やめろよ。それはちょっとやだわ。なんか嫌な思い出が蘇る。俺もさ、格ゲーの大会出てさ、俺がめちゃくちゃ優勢だった時にさ、後ろで、あ、大丈夫だよ、隣ビビってっから、え、まぐれまぐれみたいな、ずーっと後ろで言われてた。俺それで気やられて負けたんだまあ実力だと思うけどそこで俺は、ね、弱気になってしまった。あ、マリーちゃんの曲うつろだね。負けると不機嫌になるから、な、どういうヘラってんのそれ。俺ちょっとそういうのごめん聞かないから、俺悪いけど。今一つ効果あり。マジグレックレってそんな強いの？いやー、ちょっとこれ5歩一発目違ったか。ダブルアタックどうす。いや、ありだね。オッケーオッケーオッケー。マリーちゃんちょっと可愛い曲だ。うわー、毒だ。あだだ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 、大丈夫、危ねえ。まあでもこれで一応倒せるから、ぶっ倒してオッケー。ちょっと変えたいな。次何出すかによるな。はい、グリクル倒して、あと 3体ぐらいだよな。まだまだ全然いるわ。頑張ろう。ズルック、ズルック何だった俺さっき見てなかったわ。ズルック悪かな、悪っぽいな。悪だから、悪に対して強いの。なんだ、格闘か、格闘キャラグリ、キャラグリノーマルか。いやー、いないな、ノーマル効かなそうだしな、悪に。どうしよっかな。二度見、フェアリーは、フェアリー悪に弱そうだな。まあレベルの関係でキャラグリかな、じゃあ。はい、まあキャラグリで怪力で殴ってりゃ勝てんだろ。はい、ドンピョン、ズルック。なんかそのボールいいな、おしゃれだな。デコってんのかな、書いて自分で。今人、あ、効果あり、あ、オッケーオッケー、怪力は効果ありなら、オッケー。はい、ほらやー、出すん、オッケーオッケーオッケー、5割減らせんだったらオッケー。してこっちは効かないと、キャラグリ強いのよ。ちょっとさ、ズルック見ていい、悪格闘、あ、悪格闘、悪格闘って強くない、強くないかな。だって悪のさ弱点って格闘じゃん。でも格闘入ってるからさ、あれなわけでしょ、多分。今一つなんじゃないの、わかんないけど。まあいいや、はい、行きました。オッケー。おい、さあ、じゃあ、マリー、ちゃんマリーの、お気に入りを出してもらおうじゃないの、お気に入りを。お気に入りポケモンを。充電を覚えたい。キョンシー、あ、キョンシー充電覚える、覚えよう覚えよう。何覚え、何ができんの、お前、その、すげえ強いんだよな。技能力上げる、自分の特防も上がる。あー、なるほどね。これいるか、なんか俺、これ系あんまりなんだよな。ちょっと忘れちゃうし、いいや。充電強そうだけど、なんか、今は強化とかいいわ。モルペコモルペコモルペコって何？なんだモルペコって、なんだろう、モルペコ、何、何人だ、まず人間で言ったら。まあまあ、じゃあとりあえず5方で行ってみるか。縫いでもいいけどな。いやいや、ちょっとここはやっぱ切り札対決。まあ、ちょっとこっちすでに食らってるけど、これでどうしよう。メラメラ燃えてたらめちゃくちゃゴーゴーに燃えてた。終わっちゃうのつまらん、だから粘っちゃう私たち。だからどういうキャラなのか分かんないな。あ、おめえか。お前何？モルペコはなんだ？まあ、でも多分これ効くだろ。うん。今の気分で言うとこっちだけど、ドゲンネ。ドゲンネ？ドゲンネは九州だよ、確か。いたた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 。おい！あ、なに？なに、モルペコ変わった。絶対悪じゃん。ちょっとね、ズルします。はい、ズルしまーす。あ、ズルあんまできねえ。変わったな。どうしよっかな。でも悪だろ。悪か。ぬい、ぬい、どうしよっかな。マジでどうしよう、これ。ねえ、ね、ゴホホこのままだと死ぬから。でも、逆に言えば悪なら、ぬ、ゴホホでいいんだよな。だから、いや、ここはぬいにしよう。いや、待て。回復したいな。20回復したところなんだよな。やばいです。あ、美味しい水あんじゃん。あ、美味しい水飲ますよ。オッケー。ね、水を途中で横からこうやって。マラソンランナーみたいにこう。投げてね、俺が。取って。噛みつくね。
ッケーオッケー、ひるみ関係ないから。何これ変わんの毎回。ちょっと待ってよ。でも次の噛みつきで結構食らうな。とりあえずマジカルリーフ。おい、またかよ、俺。それでひるんだろ、怒るからな、ごほほ。お前マジさ。ちょっと待って、これ。え、噛みつくってひるみかく？これ死ぬんだけど、これ。いや、ちょっとごほほ、ちょっと。ちょっとここは、気合見してくれ。大丈夫。あ、ダメだわ。ちょ、ごめん、あのね、先手取られたらきついから。ここは、この野郎、モルペコやるじゃねえか。脱いでいくわじゃん、脱いで。いくぞ。脱い、見してやれ。お前の、お前のほっぺスリスリ見してやれ。ほっぺとりあえずすっといて、ほら、最高最高。最高で、はい、麻痺にする。あれ？あれ？え、麻痺になんなかった今。え、麻痺になんなかった今。え、わかんない。わかんないから、とりあえずスパーク。うら今一つ、え、わかんない、わかんない。何、え、何者こいつ。それ何これ。これ何してんのさっきから。行ったり、お、2匹いるんじゃないか、もしかして。おい。わかったぞ、お前。2匹いんだろ。さっきから。やってくれたの、マリー、お前。2匹いてずっと入れ替わってたろ、お前ら。うわ、これ汚えな。よし、わかった。やってやろうじゃねえか。もうそういうやつには力でいきます、私は。はい、キャラグリいきましょう、はい。よろしくお願いします、キャラグリさん。ボコにしちゃってください。怪力で。関係ねえからもう。はい。ほら、電気ショック。あ、電気悪か。電気悪なのはいいんだけど、シュッ、電気悪なのはいいんだけど、この、二人入れ替わってるのは何なのこの、これは、ダブルアタックは。カストロと同じ能力持ってんじゃん。何なんだろう。はい。あ、あんたちょっとやるじゃん。いや、そんなこと言われてんの。まずちょっと教えてくれ、そのモルペコ。モルペコの、お来ちゃいましたよ。キャラグリが。今まではね、こう、なんつうの、乗る側、乗るだけのキャラでしたけど。はい。一緒に写真撮りますから、皆さん、並んでください。キャラグリ、これは強いぞ、多分だけど。強い感しかない。はい。仲間と認めると愛情を示すため抱きしめをするが、骨を砕かれるので危険。聞いた？聞いた？仲間だと思って近づいたら、砕くから。キラキラしてる。来て授業は新たに締め付けるを思いたいじゃないよ。DV 野郎が。締め付けるだ。明日は寝るか、じゃああんたも休み。うらら。うららってあれかな、表裏のうららかな、モルペコ。なんかお前ちょっとずるいな、それ。ちょっとモルペコを身体検査させろよ。後ろにもう一匹いんだろ、実は。新たなポケモン出てきたな。で、翌朝、早いな、朝が。こっちから、もうこっから見たら出てんねんよ、お前もう。こっから見たら出てんねん。ずるいな、その、おはよう、風情。あ、もう仲良し。おい、ちょっと手も後ろに組んじゃって。え？やっぱ強い男に惚れる？みんな、おっす。もう、ため口な、俺勝ったから。あんたのマジもうジムチャレンジ行って、あ、そう。カブさんのリーグカードバッチリ対策したとか言って、へぇ。あんたに分けてあげる。ありがとう。リーグカード何対策になるの知らなかったの。昨夜の勝負の俺、なんでだよ。全然やけどしてねえわ。お前、自分のポケモンの強さを、自分のポケモンが何をやるか覚えとけ、ちゃんと。急にやけどなし。燃えるとこカブさんに勝てるんじゃない、ありがとう、かわいい。もろうてきたから、うん。戻ってきたら、うらら。あれ、大丈夫、ためごろうさんいますけど。はい、ジムチャレンジを見るために仕事をやめちゃう。おい、ろくな大人じゃないな、お前ら。なんだよ、こいつ。あ、すぼみいるじゃん、かわいい。なんて言ってんの、バード。おい、日本語喋るな、やっぱ。この世界のポケモン、日本語喋ります。まあ、英語だったけど、今の。ちょっと待ってくれよ。でもさ、まあ、とりあえず、キョンシーもうちょっと育てなきゃダメかな。俺でもさ、ここに来てさ、ついにやってやろうかな。キョンシーでもさ、ちょっと待って。一応、あ、ね、あれ覚えてんのよ。これ。渦潮とバブル光線。キョンシーでかくして、
みずみずしくしちゃえばいいと思う。で、そしてですよ、先手は、あ、縫いもそうだ。あと、縫いダメだ。キャラグリと、多分、キョンシーでいけると思うんだけどな。どうなんだろう。とりあえず、これでいきます。それかもう、キャラグリでもう、ボコボコにするか。カブさん強いかな、カブさんに挑む。なんかすげえ、みんな強い。ちょっと怖いな。急に、そんな強いの？マジ？とりあえず行ってみる。あ、ドジョッチっていくつだったレベル。21兆だよね。それも22いくらだよね。まあ、行くだけ行くか、とりあえず。おいす。来たな、富士。うん。ほんとか、お前、さっきから。なんかお前、おい。ダンデになんか、やらせてない？ダンデにやらせてるだろ、なんか。裏から。実はちょっとダンデにこう、ね、ちょっとこう、言葉添えさせてさ、カブさん、ちょっと次の戦いだけすいません、ちょっと、ノーマルタイプだけ使ってください、みたいなさ。絶対やって、俺なんか、なんだお前は、これ見よがしに。ニコニコするな。俺は行くぞ。はい。はい、行かせていただきます。ユニフォーム着替えて、はい、着替えます、着替えます。全然俺ユニフォーム着替えてねえわ。あ、そうだ、ルリネちゃん、ルリナさんだっけの服着て、牽制すればよかった。水ポケモンっつって。水ポケモンって思わせればよかった。おお、これはすごい。カブさん。カブとのカブなのかな。何これ、何これ、何してんの、何、何これは。なんかここだけ、あ、なんかボールが落ちてる。はい。姿勢がいい。なんだっけ、丹下断平。うん、ポケモンジムでのジムミッションは、ポケモン捕獲で多くのポイントを稼ぐのです。5ポイント稼ぐとクリアです。ポケモンを倒すと1ポイント。捕まえたら2ポイント。ポケモンとの勝負には他のトレーナーも一緒です。考えすベストなアクションでポイントを稼ぐので、わかりづらい。どういうこと？わかんないから、とりあえず、ロコンちゃんとこ行くか。ほっ。ベビー、ベッ。ペッペレレッペッペ。あ、ちょっと待って、ちょっと待って、回復したい。キャラグリやばいのよ、もう。どうしよう。あるっていうか、回復。傷薬にしかない。うわ、傷薬にしかない。どうしよう。どうしよう、どうしよう。ヒーラーいねえしな。いや、もうこれで行くしかないよ。どうしよっかな、マジで。いや、だから、持たせよ。あれ持たせよ。これ、お。木の実持たせよ。HP10 だけ回復する。いやー、俺の実しかないな。持たせとこ、とりあえず。だって食べろ、お前。じゃ、縫いが拾ってきたら、あれもう、しまっとくか、もういいけど。よし。行くか、よし。自転車乗れないの？あの、くそ。自転車でかっけーってきたらね、かっこよかったね。あ、気にしてるね。あ、ちょっともう見栄え気にするようになっちゃった、フージ。かぶれてる、おい。あー、こっちから来るのか。え？逆じゃない？あれ？サッカーやるこれかな、もしかして。キングカズとサッカーやるみたいになってるよ、俺今。キングカブと。もう腹立つな。おい、しかも、少年のこの、早歩きとほぼ一緒じゃねえか、お前、スピード。歳出てるな。すごいな、ジジイキャラだ。俺、ジジイキャラさ、カツラしか知らないな。僕が炎タイプのジムリーダー、カーブだ。草タイプの野郎。びっくりした。悪口言ってんのかと。水タイプのルリナを退け。よくぞ、ここまで来たものだ。はい。勝つためのトリックション。はい、そうです。うん。本番でね。ここよ。どんな編成か、だから、まあ、3体とかいたらもう2体は、マジでキャラグリでどうにかしなきゃいけないから、カブ。かっこいい。キューコン。あれ？めちゃくちゃ腰。こうやって投げてたね、今。いけ、キャラグリ。やったれ。キューコンか。キューコン、ちょっと怖いけど、ぶちのめします。うるる。鬼火。痛い。絶対やけどおやつか。だけどそんなこと関係ねえ。力でねじ伏せる。いや、そうでもねえ。やけど痛え。
やけど痛いけど、これはもう分回す60、80、しっぺ返し、いや分回しちょっとやってみていい？悪効くのかな。あいだだだだだ、すごいな。ごわー、おい、おえらい、よく耐えた今の、マジで今のでよく耐えた、よく耐えたけど、どれ、いやこれきびいな、これはきびいぞ、やべえ、怪力でどうにか、いやーやられたか、くっそー、キャラグリごめん、マジか、どうしよう、これキョンシー出したらまずいんじゃないか、いや待て、ゴッホで行くって言ってもある、最後に力で押す、キョンシー多分打たれ弱いんだよな、いやキョンシーで行こう、でも逆に言うとヌーイを出してもしょうがないんだよ多分だけど、倒しきれない、いやーこれちょっと足りなかったかもしれない、行くぞキョンシー、行こう、もう出すしかない、でキョンシー出してる間に元気のかけらを使うってのもありだな、いやとりあえず、いやーバブコー多分一撃で倒せないから、渦潮してバブコーだな、よし鬼火は怖くない、鬼火怖くないよ、鬼火は怖くない、まあちょっと水生生物の火傷はすごい心配だけど多分大丈夫、オッケーオッケーオッケー、決まった決まった、オッケーオッケー、大丈夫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 、ってー火傷がおめえのよ、オッケー、これがね多分ね大きい大きい大きいで、多分次バブコーでいける、バブコーで倒せる、いや炎の塚、おいなんだこいつ最低だなお前、ほらこれでも倒せば渦からは解放されるはず、よし、 よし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 、ナイスナイスナイス、オッケー、一人やった、いやでも一人やったのにでかかった、ちょっと一人やったのにめちゃくちゃかかった、キョンシーここでレバーアップしろ、この間にやけどいて、やけど直すぐらいだよね、いやそのまま行こう、待て、いい作戦一個思いついた、よし、何それ、いきなり、バブコー2発いいと思うんだよな、バブコー2発にしよう、多分それで倒せる、いやーやだ、痛いよねー、いやマジか、それやめてくれ本当に、おい噛みつく強すぎねえか、ずるくない、なんか噛みつく、噛みつくずるいんだけど、なんか、オッケーオッケー、いやでもバブコー打ってもなー、いやでもね、一個ね、俺大きな作戦思いついたのよ。しょうがない、キョンシー、ありがとう。お疲れ、ありがとう。キョンシーのおかげで戦える。めちゃくちゃいい作戦思いついたの。よし、悪いな。当てていこう。アデージョ出して、砂かけよう。アデージョン砂かけ、うら命中率をガン下げする、やけどはもうしゃあない、いいでしょう、やけどは食らいます、大丈夫、痛くもかゆくもない、俺は砂をずっとかける、ずっとかける、ずっとかけとけ、アデージョン、アデージョンが灼熱の時、今いいだろう、素早さをどんどん上げるがいい、関係ねえからそんなの、いた、ガンガン下げる、ガンガン下げます、砂かけしまくります、おい当たるんかい、当たるんじゃ話違うだろう、 OK、 よし、そろそろで、で待て、命中下がってる、3下げればもういいだろう、でバックで、ここは禁断の元気のかけら、よし、おい当たるんかい、意味ねえじゃんアデージョの砂かけ、いや意味なくない、次も効果そのまま続くから、てか火炎車が絶対命中する可能性あるから、いや、ヌーイは
アタッカーだから二度見。よし行こう、全員で行くぞ今日は。二度見ごめんな、こんな目の前にバケモンみたいなやつの相手に。よしで二度見一撃だ。あ、眠らせられるかな。ここは賭けに出る。もういい、やけどはどうでもいい。よし来た、寝てろウィンディ。よし来たぞ、さすが二度見。チラ見て落としちゃってんの。そしてその間にバンバン俺は使うぞ道具を。な関係ねえよ、ルール違反だったら俺もやらない。そうじゃない。よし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 、何60だけって十分よ。マジで悩む、どうすればいいんだ。今はいい、今はいいわ、今はいい。で、OK、OK、で、行こう。で、で、火炎車だろ。火炎車は物理なんだよ。だから、ガクッと下げる攻撃を。二度見は、フィニッシャーじゃないから。いい、ガンガン下げる。かわいい、かわいい二度見。もっかいやれ、もっかい二度見。3回甘えちゃおう。効くなー眠りが。よーしよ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 し、任せとけよ。3回目。さあその火炎車ダメージはいくほど低いねー、低いねー、効かないねー。さあ攻撃か、ガン下げ、一番下がった状態。二度見頑張れ、二度見最後の仕事だ、最後の仕事、戦え、いけ、うわっ、よっしゃ偉い。いや待て、エコーボイスでエコーボイスしまくるのあれだぞ。そうなんだかんだお前言っとくけど砂かけかかってっからな。聞いてきたのアデージョの砂かけがよ。なんだ今ダメージ入った今俺見えなかったけどじゃあやめよう、普通にアブスピルさんはいいわ。おいおいおい、アデージョの砂が聞いてきたな。そう時間が経てば経つほど凝固してくる砂を使ってた。おい二度見、ここ大金星あげるぞこのまま。いけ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 、だが痛くない、なぜなら甘い切ってるから。いけ、あとあと2発か、次の火炎車が外れれば勝てる。くっ、二度見よく頑張った、二度見最高だ、あんた最高だ二度見、あとは任しとけこの野郎。またしたな、脱いでお前を止める。あんたも犬みたいだけど世代交代だ、昔からなんかよ。伝説ポケモンとか言ってるけどただの犬ポケだろうが。くだらがん、よしさあんでどうすんだ。来たぜ、いいわレベル20だな。よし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 、丸役で、あれか、ムカデのやつか。いやトマトだが脱い、頭を動かせ動かせ、勝てる道筋を探すんだ。すげえしゃべってる、あんまり自分に言い聞かせるタイプの大人怖いな。さあ来るだろう、オッケー、ここは欲するよ。まずはやべ、巨大マックス姿も変えろ。
来たか。お、気持ちを込めて買ってこいよ。来たか、丸役で。さあ、その攻撃はいかに耐えきれ。ほっぺするし、おい、よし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 、まひらせたのはでかいぞ。まひらせたのマジででかい。ちょっと待って、よしよしよし、オッケー、よし、やっぱりライン来てるけど大丈夫。ひー縫い耐えた、縫い耐えたぞ、お前耐えたぞ、縫い偉いぞお前マジで。ここはひるみとかないだろ多分。よし、一番威力の高いスパークを一撃かましとれ、バシン。よく頑張ったヌイ、マジでよく頑張った。よし、お膳立ては整ったな。ここでゴホホの登場だ。いけゴホホ、まずはな、ここで一発ぶん殴っとこうぜ。おら、どら、おい、ちょわ、せい。よし、さあ、でも悲しいが、あれ虫タイプ、ぐわー、でも一撃か。そうか、虫だもん、そうだ全然炎使わねえじゃんこいつ。よし、まずは、いや、終わらせるか。キョンシー行くぞ。新入りかもしれないけど、キョンシー、お前が終わらせるんだこの戦いを。その小さくなったこのムカデ野郎にダイマックス大ストリーム120ダメージ。威力か、いけ、一撃で決めろ。今までみんなの気持ちが乗ってるから、みんなの気持ちを乗せたその大ストリームをぶち当てろ。でかくてかわいいチョンチ、でかチョンチ、大ストリーム、バーベー、よいしょー、おお、欲しい。おいおい、耐えない方がいいんじゃないのか。雨降っちゃった、雨降っちゃった。虫食い、あ、痛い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 な、お前。ね、まあでもこれが先行取ったんで、キョンシーの大ストリーム勝利。ずらし、よく頑張ったキョンシー、俺の勝ちじゃ。いい、1070入った。お疲れ、キョンシー。いやー、これはちょっと危なかったな雨降ってたねはい、ありがとう、ありがとう。大人だからやっぱ結構金くれるな自分で言うな、あんまり、あんま自分で言わない方がいい。僕の長年の経験を、才能が回った。いや、才能のせいにすんな、お前。違う、努力だから。見たね。お前の目の前にどんだけのその弱い、レベルのまだ低いポケモンが出てきたと思ってんだよ。こいつ、ほんとに。その距離は歩け。とことこ来んな。ああ、最高のチームでやらせていただきます。いやー、これはね、みんなで戦った、今回は。結構前のさ、ルリナさんとかはさ、あれだじゃん。なんだかんだもう、ゴホホが、とりあえずぶん殴ってみましたみたいな感じで終わったじゃん。けどこれはね、だいぶ違うよ。 OK。 いやー、でもいい大人だね。やっぱ君たちが切り開け、こっちが支えるぞと。キテルグマって言うなお前おい、しかもキテルグマじゃないからな、決めたのは。チョンチー見とけよお前、ちゃんと試合を。俺のその手持ちだけ見てさ、言葉を合わせやがって。あなたもジムチャレンジャーとして草水炎のジムマッチを見事に集めました。はい、ありがとうございます。技マシン、来た。鬼火か。鬼火でもさ、絶対火傷するだけでしょ。火傷するだけだよね。だからダメージじゃないんだよな。
あ、これいいね。株炎セット。これはちょっとね、期待。はい。ナックルシティより先で待つ。ナックルシティ来たか。ワイルドに俺たちにナックルシティ向かうのです。わかりました。行きましょう。なるほどね。あ、そうか。ちょっと捕まえられるのもう30のやつなんてもう、ほぼ30だもん、俺だって。レベル。やったー。うぉー、パーン、勝ちました。私の勝利です。いやー、これでも熱い戦いだったね、今回は。というわけで、カブをやって、お、ホップ。何、もしかして、やめてよ、ここでまた戦うの。勝負なんねんだから、ホップは。あ、まあ、ちょっとここで一段落だな、確かに。行くぞ。うん。毎回それやってた、お前もしかして。あれ何カブさん。そうだよ。わざわざ見送り。あー、まあいい、ポジティブだね。なるほどね。3個集められずに諦める。うわー。よかった。すごい。なるほどね。うわー、みんな来てたんだ。その格好で歩くのあんまやめた方がいいぞ。ちょっと一応私服を持ってた方がいいよ。そんなさ、ルリナさんなんてもっとやばいんだから。ね、アロンも怖えしな。オッケー。なるほどね。逆に言うと、こっから結構やべえ。可能性あるよ。いけ。いや、怖いな、大人。大人にこれ言われたら嫌だな。あんま大きい声出してる大人見たことないじゃん、ちっちゃい頃って。はい、ありがとうございます。頑張りますね。ありがとうございました。はい。そうだね。ちょっとなんかな。今日遅がれたけど。よし！というわけで、ワイルドエリアに戻ってきましたね。結構久々だな、ワイルドエリア来んの。うん。ワイルドエリアってなんか、俺なんか、あれだね。タルタル、平原みたいな感じでしょ？そうだよ、強くなって思ってたよ。ほんとか、お前。お前、俺マジで俺信じてないからな。ウールーとか使ってないだろうな、いまだに。はい。いや、強いポケモンを捕まえることできる。まあ、ちょっとね、確かに、ポケモン捕まえたいよな。なるほどね。あ、あれ、アビート、来た。何、ジムチャレンジ突破したわ。行ってきたよ、こっちは。まあ、どういうボール投げてるよ。一番、いや、ボールは大丈夫だろ。ボールは大丈夫よ。一番理にかなってるよ、動きは。はい。わかりやすい。お、ついにホップ対ビートが。あちら勝負してあげます。お、来た。もう俺は高みの見物よ。俺に負けた二人がなんかやってるみたいな感じだから。そうだよ。それはちょっと違うけど。俺もボコボコ。俺ら、お前ら同じぐらいの感覚でボコボコにしてるからな。ちょっと。一番風じゃ困ってるな。なんか、すごい戦ってる感出してるけど、こいつら、下手なんだよな、ポケモンバトル。気まずくされた。でも、これで、これで私一人ですね。やってねえじゃん、しかも。あ、なにこれ、なんか、あ、すげえ、なんか出てる、すごいの。ちょ、じゃあ次はあのすごいの行こうか。あのすごそうな、ちょっと、巨大マックスポケモン、とこ行ってみて。まあ、ちょっと確かに新しいポケモン捕まえたいともあるので、で、今日は、はい、みんな頑張ってくれました。頑張ってくれたけど、この上二人以外全員が、瀕死だったんで、レベルは大して上がってません。でも二度見強かったわ、本当に。ありがとう。っていう戦いを経て、次回は、じゃあちょっと怪しい巨大マックス、行ってみようと思います。というわけで、また次回お会いしましょう。さよなら。チャンネル登録お願いします。